ああ、まあでもね、こうやって今でも大人になっても付き合える友人がいる、まあ出会えた素晴らしいとこだと思うね。ありきたりだな地元っつったってな、住んでねえしな、もう。あ、そうですよね。うん、僕も住んでないから思い出いっぱいあるけどね。まあいっぱいありますよね。ただで街も変わっていってるからね、街並みもね。いや、もうなんか行くたびなんかもう新しいものとかめっちゃあるし、なんかそれこそさっき話したナルト屋とかもなんかいつもほっともっとなくなってたしとか。よくなんかいろんな歌とかでさ、うん、そのなんか大人になって変わっていくみたいなあるじゃん。で当時中学生の時とか聞いてたら、うん、まあなんかこうなんていうの、ノスタルジックな、まあ、しみるなと思ってたけど、その実体験としてそういうのがなってくるからさ、30になるとね。年齢ですかね、やっぱり。しみるよねそういうなんか昔あったけど今ないとかさ、変わっていく街並みとかさ。はいはいはい、おっさんになったなと思うよね。みんなこれを経験してあの歌詞を書いてたんだ。そうだと共感。だから年取ってあれだよね、共感できる曲増えたよね。そういう地元とかさ、そういうテーマの。あの頃地元しか見えてなかったから。そうそうそう。外から見た地元があるよね、最近はね。そうそうそう。大人になったというかね、年取ったなっていう痛感するわ。